最後、3つ目ですね。これはベンゾジアゼピン系ではないんですけれども、注意が必要なのがゾルピデムっていうお薬ですね。商品名で言うとマイスリーっていうお薬にはなるんですけれども、これはですね、先ほど言った通りベンゾジアゼピン系しかなかった時代から、ちょうど僕が医師になったぐらいのちょっと前ぐらいに発売されたお薬なんですけれども、これがベンゾジアゼピン系じゃないっていうところで、バンバン医師が出してたんですね。ただこれもやっぱりですね、依存性っていうのもありますし、離脱症状のリスクっていうのもあります。翌朝の注意力が散漫になったりとかっていう副作用もありますので、このやっぱりっていうのもあまり良くはないかなというふうには思ってます。